おい、ミオ、これ。何よ、ケイちゃん。昨日差し入れてもらった弁当箱だよ。ごちそうさま、うまかったぜ。え？あ、あのな、俺昨日腹を空かせてたらさ、シオンがわざわざうちまで来て弁当を差し入れてくれたんだよ。で、これはその弁当箱、ちゃんと洗ってあるからな。そうなんだ、シオンは気が利くね。ミオにうり二つなやつだと思うぞ。だって双子なんだろ、似てて当然だよ。ああ、もちろんうまかったぜ。本当に？俺は食い物の感想には嘘はつかないぞ。俺がうまかったって言ったら誰が食ったってうまい。万人におすすめできる評価だと思っていいぞ。シオンに実に美味しかったって伝えておいてくれ。シオンにね、伝えておくよ。きっと喜ぶと思うよ。ケイちゃん、なんか入ってるよ。あれ？はあ。な、これはだな。うちのおふくろがお礼に入れとけって言ったんだ。別に俺のセンスじゃないんだからな。誤解すんなよ。綺麗。飴だ。というわけなんだ。まあ、その…ありがとう。俺に言うな。入れたお袋に言ってくれ。それにミオンが俺を言う必要なんかないんだぞ。それはシオンにあげるものなんだからな。あ、うん、そうだよね。うん、シオンに伝えておくね。きっとシオンも嬉しがると思うよ。今日はなんだかみーちゃん、ほんわかな感じだね。いいことでもあったのかな、かな。風邪でもひいたんではありませんの？お顔が赤いのはきっと微熱のせいでしたよ。って、リカ、なんで私の頭を撫でますの？さとこもきっとそのうち、お風邪をひけるようになりますですよ。